カメラの角度は大丈夫ですか？すいません。びっくりした。ごめんなさい、聞こえてなかった。人違いしました。すいません。全然。カメラの角度を見てもらえないですか？ちょっと下向いてます。あ、オッケーオッケー。ありがとうございます。あ、オッケー。私より。オッケーです。このライお疲れさんです。どんどん装備が外れていく。
いたね。大丈夫か。大丈夫か。鳴らしてる。クラックのいい絵を撮りましたよ。そう、ゲット。素いや、晴らしい。僕じゃないです。新入隊員の子です。新入隊員の子です。あの子取った。素晴らしい。譲って。踊って。ありがとうございました。さすが。主やからね。ここの。はい、それではお二人の入隊を祝って、乾杯。はい、乾杯。いいですね。なんもなし、なんもなし、なんもなし。売りは何ですか。売りはありませんか。売りは。
売りですか。うん。売りはね、なんだろう。プラスチックから気になるってことですよ。いやいや、例えばその気温なんか家具用の